まあ、サディスティックな部分っていうのはそのままに、キュートでお茶目な面っていうのを、まあ、今回は取り入れたいなと。すごく魅力的で完璧な人で、現実にいそうだけどいないみたいな、そういうラインを攻めて作れたかなと思います。ディレクターの方針としては、最初はもう超リアルにしてほしいっていうのが宮田君からやっぱりあって、あの、私のこの日のベヨネッタはみたいな形で、なこういう髪型でこういう服装でっていう、なんかそういう妄想も楽しんでほしいなっていうふうに。まあ、ビヨネッタさんで新たにキャラクターのテーマとして入れ込みたいなと思ったのは、まあ、サディスティックな部分っていうのはそのままに、ちょっとキュートでお茶目な面っていうのを、まあ、今回は取り入れたいなというふうに思いました。デザインをしていく上で、そういう、まあ、キュートでお茶目っていうところもエッセンスとしてはまあ入っていますし、あと、まあ、その見た目以外にも、まあ、細かな仕草であったり言動であったり、そういった部分で、まあ、可愛らしさっていうところが垣間見れるように、まあ、苦労して作りましたね。ユーザーの皆さんもシリーズ通して遊んだ時に、あれなんか違うな、なんか今作ちょっと可愛らしいなって思っていただけたのであれば、まあ、宮田の狙いとしてはまあ達成できているので、まあ、嬉しく思います。デザイン面はもうあのシリーズトップクラスにゴージャスな感じに仕上がっていて、もう一目で、あ、これ最新作のベヨネッタだなっていうのが分かるような、あの、まあ、装飾だったり、まあ、デザインにしていますね。1の時にはこのキャラ髪型です、2の時にはこの髪型にこうセッティングしますっていうのではなくて、彼女は365日もう毎日髪型もファッションもその日の気分でファッショナブルに楽しんでるキャラクターなんだよっていうのをずっと言っていて、その流れでの2であり、その流れでの今回の3なんですよ。なので、まあ、ユーザーのみんなはこう1の髪型が良かったとか、2の髪型が良かったとか、今回の3もいいとか言ってくれるんですけど、彼女の髪型はもう3つのセレクトの中じゃないんですよ。だから、そこはこうね、あの、みんなの妄想で、あの、私のこの日のベヨネッタは、みたいな形で、まあ、こういう髪型で、こういう服装でっていう、なんかそういう妄想も楽しんでほしいなっていうふうに、まあ僕はベヨネッタっていうキャラクターに対しては思うんですけど、これ俺こんな大真面目に髪型の話してて見てる人笑わないかな？大丈夫かな？まあするけど、3では、まあここもやっぱりユーザーにいい驚きを与えたかったので、あえて彼女の幼少期の髪型を思わせる、こうデザインにしたら、そういうなんか関連性とか意外性とかっていうところで、あの、見る人に楽しんでもらえるんじゃないかなっていう。まあ、結果的にそれが、こう、シナリオ全体も絡めてみれば、結構ちょっとこう、意味ある何かを示唆するような髪型にもなったかもしれないねっていう、ことになりましたね。きっかけとして、こう、ベヨネッタに世界を救ってほしいというふうに、まあ、頼み込む、まあ、異世界からの使者みたいな、まあ、そういった存在が必要になりました。そういう、その、まあ、役回りを担ってもらうキャラクターとして、まあ、新たに作られたのが、まあ、ビオラというキャラクターです。まあ、ベヨネッタっていうその存在が割と完璧で華麗に戦う魔女っていうところがあったので、まあ、それとはこう対立する、まあ、別のキャラクターとして描きたかったっていうのもあったので、まあ、ベヨネッタとは真逆のその性質っていうのをまあ持たせたっていう、まあ、1でも2でもそうであるように、ベヨネッタと絡んでる絵が面白い、その会話が面白いキャラクターでなければいけないので、そういう性格付けをして、デザイン的にもやっぱりベヨネッタとは全然違う彼女の自分の個性と自分の美学っていうのを持って、それがこうちゃんと現れるような、あの、デザインにするっていうところで、ああいうキャラクターにしていきましたね。彼女のテーマとしては、その未熟さであったり、それでいて負けん気の強さみたいな、まあ、記号として取り入れていったのがそのパンクロックである、
今のそのティーンエイジャーの女の子たちが日々葛藤しているようなことっていうのもまあ合わせて描きたかったんで、ピオラはあの土地しているっていうのがありつつ、根底にはその世界崩壊の危機に対してあのベヨネッタと一緒に協力しながら戦おうっていうすごく意志の強い正義感の強い子なので、これまでのベヨネッタとはまた異なった等身大のキャラクターなので、すごくあのユーザーの共感を得られるあのキャラクターになっているかなという、まあ、やっぱりこう、まあ、ベヨネッタとは違ってなんかこうなんでしょうね、愛らしいと言いますか、あの一生懸命頑張っている彼女の姿っていうのがこう逆にそれがちょっと面白いし、見ていてちょっと、まあ、なんでしょう、元気つけられるような、まあ、そういった存在に、まあ、仕上がっていったのではないかなというふうに思います。一応設定上、まあ、彼女はそういうポップカルチャーの大好きなギークっていう設定が裏設定としてあるんですけども、そういった部分もその彼女の身なりだったり、ゲーム中に登場するんですが彼女の部屋だったりに反映されてます。まあ、ベヨネッタとは全く異なるそういった側面っていうのが、まあ、彼女の魅力につながっているのではないかというふうに思います。セレッサを演じてくださった沢城さんがビオラをやってるんですよね。後で同じ沢城さんっていう風に聞いてびっくりしましたし、もう面白いキャスティングだなと思いましたよね。あのゲームプレイされた方はもう分かると思うんですけど、発表した時からあの同じ声優が演じてるってことはみたいないろんな話題を呼んだと思いますし、プレイした上でなるほどって思ってるユーザーもいると思いますし、非常に面白いキャスティングだと思いますね。作品全体としてやっぱりこうキャラクターに命を吹き込んでくれるその声優の方っていうのはこういうゲームにおいては特になくてはならない存在だと思いますし、あの、まあ、ベヨネッタに限った話じゃないですけど、いろんな魅力的なキャラクターがいるところにいろんな才能っていうのがそこに加わって今日までのベヨネッタワールドっていうのをこう作るところにすごくこう貢献していただいたと、うん、いうところでは本当に感謝しかないですね。島崎に対しては、まあ、もちろん信頼も置いてるっていうのもあるし、あのベヨネッタ1、2とずっとやってきてるんで、まあ、理解も深くて、彼女の視点、彼女の感性からの違うベヨネッタっていうのを生み出すっていうのは、まあ、それも見てみたいなっていうのは個人的にあったので、まあ、自然な流れだったかなと思いますね。初代ベヨネッタであのお酒のセレッサですねを見てるっていう流れもあったので、まあ、あのどこか見たことあるような雰囲気っていうのをあのすごくいい形で作り出せてるなというふうに感じたので、はい、すごい素敵なデザインだなと思いました。今までのシリーズと比べてやっぱりこう可愛い印象っていうのがやっぱり第一印象でやっぱり受けたところでしたね。新しいベヨネッタを作るっていうところとその髪型を合わせるっていうところで、それで本当に馴染むのかっていうのはイラストではもちろんまあ成立してるんですけど、モデルとしてちょっと成立するかっていうのはこう頭で想像してもわからないところがあって、これやっぱり作ってみるしかないなって思いましたね。モデルが実際できてゲームとして動き出した際に、僕も本当にその本音として感想をあの島崎さんにお伝えしたんです。いや今回 3D モデルになって島崎さんがどこまで計算されてたのか分かんないんだけども、すごい見栄えもするし、まあ、触ってて気持ちいいデザインになってます、すごいですっていう風に言ったら、島崎さんがそんなの当たり前じゃんって、私はそういうところをちゃんと全部加味して、デザインを起こしてるんだからねっていう風に、まあ、それぐらい本当に島崎さんの絵ってその立体物に落とし込んだ時の凄さがまあ際立っていて、島崎さんの絵をまあ見て、まあ、驚いてもらうのはもちろんのことなんですけども、こうやってこう立体物としてちゃんと成立してるっていうところ、まあ、このモデルとアートを比較して楽しんでもらえればより制作した甲斐があるかなというふうに思います。ディレクターの方針としては最初はもう超リアルにしてほしいっていうのが宮田君からやっぱりあって、実際そのモデルさんをまあアテンドしてあの頭部やっぱ 3D スキャンしてやってみるっていう手法を試したりもしたんですね。でまあいろいろ調整もしてたんですが、これで前の印象を保つってなってくると違うというか難しいよねっていう話にもなって、まあ、ちょうどいいところっていうところに落ち着けたのは結構あの時間がかかりましたね。
やっぱ僕一人だけだと無理なところはあって、印象っていうところでは、まあ、神谷さんの助けがかなりありましたし、やっぱ宮田くん島崎さんそれぞれ自分たちがこれがベヨだっていうのもあるので、そういうイメージがいろいろとあって、そのアドバイスに助けられたっていうところはありましたね。今回ほうれい線とかが入る瞬間とかもあって、ベヨネッタももちろんそうなんですけど、ビオラなんかもすごくコロコロと表情が変わるっていうキャラクターなので、演技の中でも、まあ、いろんな表情変化があって、僕らにもすごくその身近というか、あこういう顔になっちゃうよねっていうところですごい親しみがあると思うんですよね。そこが今作のキャラクターの魅力かなと思ってます。まあ、ただただそのベヨネッタというキャラクターをリアルに寄せていっても、ベヨネッタは完成せず、ただただリアルなお姉さんが出来上がってしまうということになるので、そこのそのリアリティと、まあ、ベヨネッタのキャラクター性みたいなところの塩梅みたいなところをもう探り探りとモデルを作っては壊し、まあ、いろんな手法を試してはやり直してっていうことを、まあ、トライしました。リアルではあるんだけども、キャラクターであることは崩さないっていうところを守りながら、今回ベヨネッタの新しいモデルだったりっていうのは作られたかなというふうに思うので、すごく魅力的で完璧な人で、現実にいそうだけどいないみたいな、そういうラインを攻めて作れたかなと。キャラクターの服装とか細かいところっていうのはフォトモードとかでもよく見れたりするので、結構いろいろ細かくこだわってるので、ぜひ見てほしいなと思います。島崎さんがもう徹底的にやっぱりデザインしてるっていうところがあって、やっぱり細かい服とか、まあ、イヤリングとかアクセサリーに関してもかなり作り込んでいるところがあるので、そこのあたりはやっぱり見てほしいなと思いますね。宮田が立ち上げ当初からそこアップデートかけていきたいですってことを強く言っていて、僕も全く異論がなかったので興味深く見てたんですけど、ディテールを上げつつもやっぱりユーザーが受け取る、これはベヨネッタだよねとか、ルカってここだよねっていう、そういう印象のところはちゃんと守ってたので、いいところに持っていったんじゃないかなと思いましたね。